燃やし尽くせ。そうだね、多分来たことがあるような。じゃがあまり長くはとどまらんかった気がする。偶然ここを通りかかった時に少し休んだだけかもしれん。そっか、気にすんな。他のところを見てみようぜ。みんな少しいいじゃろうか。確かそうそう、おやつを持ってきたんじゃ。担当食べ、しっかり食べて元気に育つんじゃよ。やったー。じゃあ遠慮なくいただくぜ。お、誰も住んでない家があるぞ。ちょっとここで休憩してかないか。ここは、おばあちゃん、何か思い出したの？はあ、思い出した。孫玉ちゃんのお父さんはここで生まれたんじゃよ。あの日は月の見えない夜じゃった。私は毛が多い。孫玉ちゃんのおじいちゃんに支えられながら必死に逃げておった。立ち込める霧の中、私たちは何者かに追われておったんじゃ。じゃが私の陣痛が始まり、走ることがままならなくなった。そこでここに隠れて一息つくことにしたんじゃ。おじいちゃんは結界を張ってくれたが、魔物を食い止められるかどうかはわからんかった。その夜、私はひざまずき、ひたすら祈り続けた。すべての過ちの原因はこの私です。約束を守らなかった罰は私が受けます。だからどうかこの子だけは助けてくださいと。過ち、約束、もしかして何かいけないことでもしちゃったのか。そこまでは思い出せん。ただ目を閉じたまま祈り続けていたのは覚えておる。朝になってようやく霧が晴れ、日の光が差し込んできた。そして部屋に産声が響き渡った。孫玉ちゃんのお父さんが生まれたんじゃ。その子を抱いた私は嬉しくて涙が止まらんかったよ。あんな幸せは生まれて初めてじゃったからの。お父さん。お父さんは私の誇りじゃった。孫玉ちゃんと同じじゃよ。孫玉ちゃんはお父さんによう似ておる。孫玉ちゃんやお父さんは私とは違う。私は、はあ、私は一体何をしたんじゃったか。おばあちゃんがどんなことをしていたとしても私の一番大切な人だよ。ありがとう。孫玉ちゃんがそばにいてくれたから、おばあちゃんは勇気を振り絞ってここまで来ることができた。
忘れていた過去を思い出すために頑張ることができたんじゃ。さあ、もう一箇所残っておるんじゃろ。ここで立ち止まらず、そこにも行ってみるとしよう。エンタイ、体は平気か？足が不自由ではあるが、頑張ってついていこう。じゃが、もう少しゆっくり歩いてくれると助かる。背に乗るといい。おぶってやろう。軽いな。人間は老いたらみんなこうなる。そうじゃろ？記憶を失い、健康を損ない、何もかもをなくしていく。願わくば、この世を去るまで意識をしかと保ちたいものじゃ。見苦しい姿を見せず、人に迷惑をかけず済むように。安心するといい。その願い、わらわに必ず叶えてやる。見覚えはないの。ここには来たことがないようじゃ。ただこの場所、かくれんぼにはぴったりじゃな。え、なんで急にかくれんぼが出てくるんだよ。そうの、もしかしたら宗玉ちゃんが幼い頃しょっちゅうかくれんぼして遊んでたからかもしれん。しょっちゅうでもなかったよ。おばあちゃん勘違いしてるんじゃない？何回か遊びはしたけど、私って人を見つけるのが苦手だったから、あんまりかくれんぼをしなくなったでしょ。そうじゃったか。おばあちゃんの勘違いだったようじゃな。ここじゃないみたいだな。他の場所に行ってみよう。おかしいの。ここで過ごしたことなんてあったじゃろうか。先ほど訪れた防潮旅館や廃屋のことはすぐに思い出せなくとも、どことなく周りのものに見覚えがあったんじゃが、ここではそういった感じもしない。過去に訪れたことはあっても、さほど印象に残らなかったのかもしれん。そんな、本に書いてあったことが間違ってたってことか？確かにそうだけど、これが最後の手がかりなんだぞ。他の2箇所と同じように、ここでも何かしら収穫があるんじゃないかって思ったのに。がっかりさせてしまってすまないね。いやいや、大丈夫だぞ。オイラたちもこのまま諦めるつもりはないからな。きっと他にも方法があるはずだ。ありがとう。何か思い出せたらいいんじゃが。おや、あれは、あれはなんていう山だい？ことだ？ん？あれって奥蔵さんだよな。オイラたちいつの間にか戻ってきてたんだな。奥蔵さん、奥蔵さん。おばあちゃん大丈夫？無理して思い出さなくても大丈夫だからね。おばあちゃんが辛そうにしてる姿は見たくないし。奥蔵さん、
私はどうして。奥蔵さんに見覚えがあるのか。ある。でも私は戻れない。どうした。どこか具合でも悪いのか。頭がクラクラする。一体どうしたんじゃろうか。シン君じゃなかったカウン、何か方法はないのか。奥蔵さんへ行こう。でも心配はいらぬ。エンタイ、お前はもう十分頑張った。わらわがついている限り問題はない。実は奥蔵さんにある宝物を用意してあるのだ。お前の心に救う恐怖を抑え、過去の記憶を取り戻すのに役立つだろう。本当か？あれ、でもいつの間にそんなの用意したんだよ。ふん、わらわは常に用意周到だからな。奥蔵さんにつけばお前たちの疑問も解けるだろう。